と目が覚めると、あたりから騒がしい音が聞こえた。大勢の人が行き交う交差点。立ち並ぶ高層ビル。喧騒と熱風。多すぎるほどの情報が目に入ってくる。ビルの間を乱反射する光に目を細めた。光。そうだ、思い出した。小町。星影小町だ。お星様からもらった名前だ。急いでお尻の方に手を当てた。尻尾がない。頭も触ってみた。耳はないけど、音は聞こえる。すぐそばのビルのガラスに映った姿を見た。この姿は、何かを身につけている。そうだ、これが洋服というものなのか。今までと全く違う感覚。ただ、不思議と違和感はない。人間になってる。人間の言葉が喋れるので、思わず口に手を当てた。願い事が叶った。それは星降る夜のことだった。流れ星に強く強く願いを込めて。そう、小町はリスだった。小さくて好奇心旺盛な森のリスだった。森にはパパとママがいて、自然の恵みがたくさんあって、食べ物は十分にあった。森の中を駆け回ったり、どんぐりを拾って食べたり、友達と遊んだり、お昼寝したり。怖い動物はいたけど、平和で争いもなく、穏やかな暮らしだった。パパとママは優しくて、友達もたくさんいて、食べ物は美味しかった。ただ、何か物足りない。そんな空虚感があった。恵まれているけれど、何かそんな違和感のようなものを感じながら過ごす日々だった。そんなある日のこと、森の小道を歩いていると、仲良しの友達が地面にしゃがみ込んで何かを見ていた。何してるの？後ろからひょこっと声をかけた。わ、びっくりさせないでよ。振り返った友達の眉毛がピクッと動いた。あ、ごめんね。驚かすつもりはなかったんだけど、何してるのかなと思って。両手を振りながら体を少し後ろに倒していった。友達は少しの沈黙の後こう言った。私、すごいもの見つけちゃったわ。え、何を見つけたの？思わず早口になった。ほら、これ、何か映像が見える機械みたいなのよ。友達のリスはとても物知りで、同い年なのに知らない言葉をいっぱい知っていた。映像？機械？首をかしげた。どうやら携帯っていうものらしいわね。少しかっこつけたように見える友達の顔を横目に、その携帯という機械に目をやった。見たことのないものが波のように目に入る。聞いたことのない音がたゆまず耳に入る。画面に触れるといろんな映像に切り替わる。こんな世界があるの？人間の世界よ、人間の。友達が異変というような表情で言った。人間？人間というものを見たことがなかった。その日までは。尻尾を大きく揺らしながら無我夢中で画面を見た。森では見たことのない美しい景色、動物、綺麗な旋律、空を飛んでいるかのような視点。動かなくてもいろんな場所に連れて行ってくれる不思議な機械。インターネット、YouTube、動画、人間。人間という存在がいること。隣で友達がいろいろ説明してくれた。人間がいろんなことを体験している。一緒に何かを作っている。楽しそうに踊っている。笑いながら話している。大きな乗り物に乗っている。いろんな髪の色、肌の色、
カラフルな世界。人間がたくさんいるところって楽しそう。映像と音が鮮やかすぎて何時間も見ていた。飽きることなく。そうする間に画面が真っ暗になった。友達がどうやら充電が切れたようねと言った。それからというもの、ずっと人間の世界のことばかり考えていた。いろんな人間に出会っていろんな体験がしたい。もっとたくさんの体験をしてみたい。心は完全に人間の世界に夢中だった。夜空の星を眺めては来る日も来る日も思いを巡らせた。人間の世界に行ってみたい。人間になっていろんな体験をしてみたい。それが無理なことだと頭では分かっているものの、日に日にその思いは強まるばかり。そしてある日、どんぐり拾いの帰り道、夜空にあった星を眺めた。空には満天の星空。その日はちょうど人間界でいう七夕の日だった。募る思いを願いに込めた。お願いします。一生のお願いです。お星様、私を人間にしてください。心の底から強く強く願った。すると見たことのない大きな流れ星が夜空を横切った。あなたの願いを叶えよう。ふと誰かの声が耳に入った。周りを見渡してもそこには誰もいない。誰だろう。声は続いた。あなたを人間にしてあげます。でもよく聞きなさい。人間になるということは光も闇も背負うということになるけれど、それでもいいのかい？光と闇？簡単に言うと、優しい心と意地悪な心、誰かを思いやる心と憎む心。人間になる条件は、光より闇が大きくなればリスに戻らなければならないということ。心の闇を止めなさい。そして光を育てなさい。あなたは人間となり、闇が大きくなればリスに戻る。その刻印として名前を星影と名付けます。そして誰からも愛されるように他を愛しなさい。その意味を持つ名として小町と名付けます。あなたの名は星影小町。さあ小町、人間の住む世界にお行きなさい。思う存分体験をしてきなさい。ただし忘れないように、闇より光を、闇より光を、そしていつも優しく温かく。声が途切れた途端、強すぎるほどの光の中にいた。目をつむったが、恐る恐る目を開けた。次の瞬間、何かトンネルのようなものに引き寄せられた。どのくらい時間が経ったかはわからないけれど、ふと目覚めるとここにいた。私の名前は星影小町。さて話は戻り、そう、小町は星影小町という人間になったリスだ。やってきたのは森から離れたたくさんの人がいる大都会だった。キラキラ光るガラスのような世界。ワンルームマンションの一室が小町の住処だった。お星様がすぐ人間界で生活できるようにしてくれたらしい。どんな風に生活をするのかは携帯から情報を得ることができた。外を歩くとおしゃれなお店、洋服、音楽、たくさんの人間がいる。瞬間瞬間目移りするほどの絶え間ない情報。すべてが新鮮で毎日ワクワクした。ビルが立ち並ぶ通りにあるおしゃれなカフェでの昼下がり。本がたくさん置いてあるここはすぐお気に入りのカフェになった。ホットサンドというものを食べた。飲み物はコーヒーという飲み物だ。サクッとしたパンからじゅわっと広がるジューシーさ。引き立てのコーヒー豆の香り。ホットサンドと相性抜群。味わったことのない美味しさに思わず目尻が下がる。窓の外の青い空を見つめ、これからの出会いや出来事に期待を馳せていた。これは星影小町という
とある配信者の物語。